清掃作業の足場が激しく揺さぶられ、ガラスの壁に何度も激しくぶつかります。足場には2人の作業員が乗っていて、そのうちの1人が壁にぶつかった衝撃で足場から投げ出されました。カナダ中部で25日に起こったこの事故の目撃者によりますと、投げ出された男性はおよそ20分の間宙吊りになっていたということです。その後、作業員ははしご車で駆けつけた地元の消防によって無事に救出されました。怪我はなかったということです。